町へ行って23年、今では車上暮らし。俺は愛知県出身。ふさふさだった俺のモヒカンもあっという間に抜け落ち、バリカンを当て6ミリ、あれあれバリカンを当て3ミリ、あれあれバリカンを当て5輪、あれあれ3年前はそうだった。でも今はこの通りさ、見てごらん、この通りさ、カミソリを当て、カミソリを当て一輪いいね、笑って、うん、いい反応。ストレス社会に包まれて、コレステロールに包まれて、当時50キロだったスレンダーなこの俺も、今じゃこの通りさ、見てごらん、この通りさ、85キロまあでもね、これでも痩せたんです。一時期は96キロまで行きました。まだまだ俺が90だったでもね、そうなんです。僕には100キロを超える才能がなく、度重なる腰痛、そして鼻血は出るわ、高血圧だわ、糖尿だわね。そして今ではこの通り、これでも痩せたんです。別に旅をして痩せたわけじゃありません。旅をしても結局米をいっぱい食うので何も痩せません。三拍子揃っちまったんだ。三拍子ってわかるかい？ヘルニア、糖尿、ハゲの三拍子でも今ではまた新しい三拍子ができたんだ。教えてやるよ、イボジ糖尿ハゲ。僕はね、4月まではトラックのうんちゃんをずっと16年間やってました。そして旅に出て、ね、軽自動車で旅してずっと運転してると、やっぱりケツはいつも火を吹いております。飲みすぎ、寝不足、そんな時は必ず血が止まりません。まあそう、でもハゲだけは治んないんだよ、どうしても。そうだ、今巷で話題ちょっと遅れてるかな、このハゲ、このハゲとね、言っているあんなお偉い、お偉いさんたちに一つ言いたい。ダメだな、ちょっと噛むなまあね、まあ税金も 10% に増税するでしょ、そのうち。まあなんだかんだと税金は取られるでしょう。まあ払いますよ、払いますよ、お国のためです。国民のためにはならないかもしれないけど、お国のためです。まあそんなお偉いさん方にちょっとその前に聞いてほしいことがあるんだ。 10% 増税するなら、その前に、その前に俺の頭を 10% 増毛してくれよ。いくぞ、ついてこいよ。 10% 増毛、増毛、 10% 増毛、増毛、 10% 増毛、増毛、最高。これでちょっと明日僕の頭も5輪ぐらいになってるかもしれません。ゼロは何かけてもゼロだね。まあ話を戻そう、まあ話を戻そう。結局3拍子揃っちゃいけねえってことが分かったんだ。じゃあ何から始めよう、何からやめよう。そうだ、今コーヒーテール3拍子からやめよう。このタラネ頭で考えているところ、俺は今何が歌えるのかって、このタラネ頭ね。腐っちまった、腐っちまった、この世の中に。いやいや、いやいや、自分探しが自由にできるこの国に。いやいや、いやいや、腐っちまった、腐っちまった、この俺に、俺は何が歌えるのかって。ずっと変わらねえものがある、ずっと変わらねえものがある、ずっと変わらねえものがある。俺はこの情熱と Peace I love you。つまずいたって壊れやしねえ。
皆さんの力を貸してもう一回行くぞ。俺は一人で旅してるけど、でもみんなのその優しさが俺を走らせるんだ。うまいこと言っただろ。言うぞ。Peace, I love you. Oh, I love you. Peace, I love you. Alright, I love you. Why? Peace, I love you. Oh, I love you. Alright, peace, I love you. Alright, I love you. I love you. Peace, I love you. Oh, I love you. Peace, I love you. Alright, I love you. Peace, I love you. Oh, I love you. Oh.